即马日票变较薄，真侪人拢会专工飞去日本佚佗，才甲食好料理。不过其实日本的食食是不了重咸。伫日本有一间公司研发出电子盐的餐具，会当透过微电流刺激喙齿对咸的感觉。就算即个食食内底无掺盐，嘛会当食到真有滋味。希望透过这种方式，会当减食一寡盐。 这位小姐用的这个白色的汤匙，外形看起来正生猛流行，而且也有正先进的功能。就算碗内面的食物无加盐，食起来也是有咸。実際に3割とかそういった食塩をカットしたようなその減塩食であっても、一般の食事と同じような濃さで味わうことができると言えます。日本酒类品牌吉林即马看到健康事业，找面地大学教授协助研发这种电子盐餐具。 汤匙顶头有一个金属片，会产生微弱的电流，用来收集食物加喙内内面的钠离子，互喙齿感受到较强的盐分。就算是食物内面无加盐，食起来也是感觉有咸味，来减少人对盐的摄取量。 日本人全体として食塩摂取量を減らしていく必要があるんですけど、なかなか食べ慣れた食事を変えるというのは辛いものがございます。食塩の摂取量を変えて薄味の食事に慣れていく、そのためにこのエレキソルトのツール開発いたしました。盐若食伤多，会容易造成高血压、中风加其他慢性疾病的风险。这支电子盐汤匙捌摕过2023年变笑诺贝尔奖，而即马已经成做上市的产品。公司新闻张淑芬编辑。